Mac Corporation。 本動画ではハーネス検査用ソフトウェアワイヤーエクスプレスハイポッドにおける印刷設定についてご説明いたします。検査結果をロール紙やラベルに印刷することで検査工程をスムーズに進めることができます。ハーネス検査用ソフトウェアで利用できるプリンタは大きく3種です。ロール紙プリンター、ラベルプリンターはナックコーポレーションで購入可能です。まずページプリンターでの設定を見ています。メインメニューから設定を開きます。自己診断結果印刷、NG 印刷、OK 印刷を設定できます。要望に合わせてチェックを入れます。その後検査データを開き実際に検査をしてみます。設定に応じて印刷が行われます。エラーが発生しました。結果は表示のように日時や検査者名、検査情報が詳細に印刷されます。次にロール紙プリンターを利用する場合を見ています。設定にて任意で検査機名を登録できます。登録すると印刷結果に反映されます。ロール紙プリンターの設定は検査画面にて行います。左上に表示されている設定を開いてください。検査機プリンター印刷するにチェックを入れ、用紙選択を NM30X 準拠印刷とします。下部の項目4つをご要望に応じてチェックをお願いいたします。設定後実際に検査を実施しています。一覧形式では OK、NG の結果のみが印刷されます。 NG では NG が発生した検査が記号で示されています。詳細印刷では検査スペックや NG 箇所が記載されます。最後にラベルプリンター印刷を見ています。 OK 時に印刷され良品に貼るラベルが作成されます。事前にブラザー社の P-Touch エディターをインストールし印刷できることを確認してください。またワイヤーエクスプレスハイポッドで P-Touch エディターを使用できるように設定をします。これは一度実施すればそれ以降実施する必要はありません。 C ドライブプログラムファイルズ X86 にある NM1500 フォルダを開き、パッケージを開きます。お使いの PC に対応するフォルダを開き、インストールを実施してください。インストールが完了しました。検査にて設定を開きます。外部プリンター印刷するに設定します。ラベル用紙のサイズを選択してください。今回は 40mm×40mm とします。会社名、シリアル固定部、開始シリアル、バーコードを入力します。検査を実施しています。OK 表示後、ソフトが起動し、印刷が行われます。印刷結果はこのようになっております。シリアル番号はカウントアップし、連続で検査することができます。印刷設定で最適な検査環境、品質の高い検査を実現ください。本動画での説明は以上です。 Mac Corporation